雇用を守れ、日本の産業を守れ、TPP はやめろ、 TPP いらない、 TPP はいらない、 TPP 反対、 TPP 反対、日本の雇用と第一産業を守れ、日本の雇用と第一産業を守ろう、それはアメリカに日本を入れたった、 TPP 反対、 TPP 反対、TPP はやめろ、 TPP 反対、 TPP 反対、食の安全をアメリカに売り渡すな、雇用と食の安全を守れ、 TPP 反対、 TPP 反対、日本をアメリカに売り渡すな、日本をアメリカに売り渡すな、 TPP 断固反対、 TPP 断固反対、日本の雇用と食の安全を守れ、日本の雇用と食の安全を守れ、 TPP 断固反対、TPP 断固反対、日本をアメリカに売り渡すな、 TPP 断固反対、お騒がせしております、 TPP 環太平洋経済連携協定に反対してデモ行進を行っております、今しばらくお騒がせしますがご容赦願います、TPP は断固反対だ、こんなものを飲んだら我々の生活はめちゃくちゃになってしまう、アメリカは何であなたに切符を貸したのか、それは理由が簡単だ、国内の産業、産業が空洞化しているのに他ならない、そしてこの空洞化の問題は韓国は労働人口の約半数以下が非正規雇用といわれてもらう、そして TPP による完成完成を迫りすることはグローバライゼーションの資本貨幣経済の方向で完成を迫りになる、大事な問題でございます。
心が高かったと思うんですが、どうでしょうか。なんかじっと皆さん聞いてくださってて、何言ってるんだっていうような方々いなかったん で良いPR 効果があったかなと思います。真剣に聞いてくださったと思いますから、応援もいっぱいいただきましたしね。で今日のデモはもうこれで一応終了でございます。特に懇親会とも設けておりません。これから仕事がある方なんていうのも多分いらっしゃると思います。ですが、これを機会にですね、また、どちらかで、今度は渋谷ない場所でですね。23日計画してよ。もうやったんですか。やってないけど、23日、今度の日曜日にまたやってよ。次の日曜、その日私は業務があってどうしても都合がつかないので、どなたかやっていただけないかなと、30日ぐらいになんとかなるかな。でもまた必ずこれはやりたいと思います。 APEC までになるべく大きな声をですね、合わせてあちらでもこちらでも、機会を設けて、20日までに決めるとか出てるじゃないですか。20日ね、もうそうなると本当にもう一刻も早く、今日なんかはね、どうしてもやらなくちゃいけなかったことになりますけども、もう本当にね、またまだ手遅れにならないうちに声をどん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 上げていきたいと。で、農業の方々とかね、漁業団体が、組織のデモもやられるようです。こちらも、参加可能なんかどうかちょっと分かんないんですけども、行ける方は行って差し上げて、また反対の声に合流して差し上げて、いただきたいと思います。本日はどうも大変お疲れ様でした。誰も事故とかトラブルないですよね。大丈夫ですね。こんな感じで無事に遂行して、次回も、一人のですね、怪我人とかましてや逮捕者などを出すことなくですね、行動を続けていきたいと思います。今日はどうもありがとうございました。お疲れ様でした。